マモレ川は、ボリビアとブラジルを流れる大きな川。ベニ川と合流し、アマゾンが有数の支流であるマデイラ川となる。コチャバンバ市の東に位置するコチャバンバ山地の北陸が、源流で、チャパレ川と合流するまでは、チモレ川の名で知られる。西からチャパレ川、セクレー川、アペレ川、ヤクマ川、東からは、イチロ川、グアパイ川、イバリ川、 マニケ川、グアポレ川などの支流が流入する。長さだけを考慮すればグアパイ川が守れ川の上流とされて然るべきだが、グアパイ川は水深が浅く、水が流れにくいため、流量が少ない。北のタッパジョース川とアマゾン川、さらには南のパラグアイ川とパラナ川の水源から数キロしか離れていない、ブラジルのマットグロス蘇州パレシス高原に源を、 ハッスルグアポレ川も、マモレ川とその全長と流量をめぐって競っている。ベニ川との合流点の数キロ上流には、急流があるが、延長300キロメートルの鉄道が、カルーからの交通輸送を代替している。急流の上流部は、山脈のふもとの地漏れまで、航行可能で、その他の支流も、かなりの区間を航行できる。1874年に、フランツ・ケラーは、 グアポレ川を除く守れ川の平均流量を毎秒41459立方センチメートル、同じくグアポレ川を除く流域面積を24299平方キロとした。ありがとうございます。